場の皆さん、こんにちは。グラフィックホールディングスプレゼンツワッカです。皆さんと一体となって盛り上がっていきたいと思います。お手拍子ご声援のほどよろしくお願いいたします。どんなに離れていてもいつも心にふるさとがある。懐かしい祭り林に高鳴る思い。さあ、祭りの音を打ち鳴らせ。はあ、それでは参ります。ワッカ2019ランダー。ご声援ありがとうございました。グラフィックホールディングスプレゼンツワッカの皆さん、どうもありがとうございました。